で、大体車間あんまし開けないで。割とぴったりつく感じね。はい。こっち側の方がいいな。マフラーがこっちについてるから。はいはいはい。マフラーの音が。私がこっち側走るのね。そうそう。はい。で、先行っちゃっていいよ。俺、追い抜った。分かった。で、そしたらこっち側に。ちょっと待って。行きますね。